人がいる。しかも女の子。騒がしいわね。誰？こちらが聞きたい。君は誰で、どうしてこんな場所にいる？質問に質問で返すの？ひょっとしてお前もズーグルに飲み込まれたのか？私は招かれただけよ。招かれた？飲み込まれたのとは違うのかよ。ここは妙な場所ね。無視かよ。領域とも違う。汚れがあるわけでもない。空気は正常けど安定しているわけでもない。私が知っているものとは似て異なる力に満ちた世界。ここならもしかしてと思ったけど、でもお兄ちゃんはこの場所に巻き込まれてはくれなかったのね。さっきから何を言っているんだ。女の子の独り言を聞いていたの。なんて悪趣味なのかしら。こちらは真面目に聞いているんだ。また質問？これだから人間は嫌いなのよ。人間？俺はアルフェンだ。どうすれば教えてくれる？そうね、お願いします。江戸のお嬢様って言ったら教えてあげてもいいわよ。お願いします。江戸なお嬢様。私もわからないわ。言わせておいてひでえ。でもそうね、残っているのはこの方法くらいで。あなたたち、私と勝負しなさい。なんだって？か弱い女の子を大勢でぶちのめすのは気が引ける。でも私は帰り道を探しているの。俺たちがここに来るのに使ったもんじゃダメなのか？彼女が我々と同じ世界の住人ならな。あれはおそらく我々の世界と他をつなぐものだ。他の世界同士となると話は別だろう。つまり彼女は別の世界の。なぜそれで戦わないといけないんだ？あなたたちの力と私の天境術がぶつかれば出口ができるかもしれないわ。本当にいいんだな？心配性なのね。私に勝てたらもう一つ質問に答えてあげるわ。いいのか、女の子相手に。心配は無用だろう。ああ強い。任せたまえ。どういう連歌だ。全然だったないから。だったら豪華学園で全然立つ交流連携だ。生命の息吹我が子も追いかけた。ウレッサ今と違ってるのは交流連携だ。倒れろ交流連携だ。特別氷の息吹を豪華学園で立たせ。知ってる。しかし氷の息吹を完成だ。それを止めるためにこの盾がある。分かった分かったぞ。氷の槍よ。氷の槍よ。任せたまえ。
怪我はないか？問題ないわ。化け物かよ。化け物じゃないわ、エドナよ。出口は現れなかったわね。それじゃ約束通り質問をさせてくれ。と言ってももう他の世界から来たってことは分かってるのよね。先ほど兄がどうとか言っていたが、お前の兄もここにいるかもしれないのか。大人の事情よ。答えになってね。欲張りな人間ね。まあ勝ったのはあなたたちだからサービスしてあげる。これは？この場所に来た時に拾ったもの、あなたたちの役に立つと思うわ。君はどうするんだ？私には知りたいことがあるの。もう少しこの場所を調べるわ。何を知りたいんだと聞いても答えてはもらえないんだろうな。
理解力のある人間は嫌いじゃないわ。お疲れ様。力がみなぎってくる。誰だお前ら。あ、これは多分だよね。髪の色同じだし当たりなんじゃね。おい、何をこそこそ言ってやがる。兄の方は随分と柄が悪いようだ。ヤサ男に兄と呼ばれる覚えはないが、お前たちエドナを知っているのか。傘を持った女の子ならここに来る前に会ったけど。会った。近くにいるのか。俺はあいつのそばにいるわけにはいかない。船のことも気になるし、早いところ帰り道を見つけないと。待て、妹と合流しないのか。なぜ。死神の呪いに巻き込むことになるからだ。あんたなんかかっこいいな。こんなことならあの子にいろいろ聞いておくんだったぜ。勝ったら一つだけ質問していいとか。ひょっとしてあんたの影響か。お前たち、あいつに何かしたのか。一勝負させてもらった。つまりあいつに手を出したんだな。構えろ。妹の敵は許しておけん。お前ら生きてこの場から去れると思うな。ちょっと落ち着いてよ。あの場合は仕方なかったっていうか。兄とはこうしたものだ。兄さんも私が泣かされるとよく飛び出してきた。サラは落ち着きすぎだから。とにかく応戦だ。来るぞ。あの子も話を聞かなかったけど。血筋なんだろうな。ミス、多然犠牲だろうと挑みかかっていた。戻ってきてくれ。
罪の一手だ。ドラグーンアウト。なんだ今の。あれは死神の呪いなのか。任せたまえ。というわけなんだ。なるほどな。つまりあいつが望んだから勝負をしたと。納得していただけたら何よりだ。事情は分かった。お前たちの腕も分かった。言い分は信じてやろう。だが手を出したことは許せん。まだ言ってる。それとも俺が近くにいたせいで死神の呪いが向かったのか。その死神の呪いという法則だが、この世界が混ざり合った場所では影響はないように思う。この場所の基盤はあくまでも我々の世界だからな。なるほど。それならもしかすると、いや、妹に会うのが気まずいのか。お前たちにはこれをやる。俺は俺の好きなようにやらせてもらう。傷を負ったらすぐに行って。ああ、頼りっぱなしになりそうだ。また会ったわね。お兄さんと合流できたんだな。そんなところだ。性格には少し違うわ。私のいる場所に来たのはお兄ちゃんの意思じゃないもの。偶然が重なった結果ね。私にはどうしようもないことだけど。エドラ、それは。だからといってこれが原因で元の世界に戻ってから私のところに来られてもね。自分の舵は自分で取る。それが私の知っている兄だから。兄というのは多かれ少なかれ勝手な部分があるものだ。要は信じきれるかどうかだ。私のお兄ちゃんはこんな出来事に左右されないわ。だから今の時間を特別だと思うことにしたの。エドナから聞いた。お前たち集団で妹に挑んだそうだな。嫌な予感がしてきたぞ。
やはりお前たちは許せん。俺たち兄弟の信じ合う力受け止めたなら話を聞いてやる。兄弟が信じ合うのと戦うのとどんな関係が。兄弟で力を合わせたいという思い、その気持ちは痛いほどわかる。叶うなら私ももう一度。キサラ未練を断ち切るにもいい機会だ。その挑戦受けて立とう。決めて！しよう！バッテンデン！
兄貴にドエレイ警戒点だ。ハイムの妹の前だ。大変だろ。こういうことじゃない。クラウドに絡めとる。なぜなら回復する。こういう連携だ。大きく落ちて。覚悟はいいか。治癒の術よ。大丈夫。何も起きてる。ありとはいられん。今お前を殺すためよ。罪の一手だ。ドラグーンハウリング。負けてられない。兄貴の方も容赦ねえな。これぞ兄弟愛だな。未練を断ち切るんじゃなかったのか。よく受け止めたな、俺たち兄弟の信頼の力を。負けたからあまり偉そうなことは言わないけど、認めてあげてもいいわよ。思いっきり言ってるっての。君たちの世界で戦えば違う結果になるのかもしれん。我々も勝てたからといって慢心はすまい。ああ、二人ともとても強かった。だからそれは褒め言葉にはならないでしょ。この時間には感謝しているけど。エドナ、話しぶりから察するに二人は元にいた世界での時間が違っているのか。そういうことになるわね。細かい説明は面倒だからしないけど。何の意図かはわからないが、ここは世界と時間の狭間につなげられた歪んだ場所だ。もともと我々の世界の不始末だ。巻き込んだことをお詫びする。もっともそのおかげで妹に会えた。不幸と幸運は紙一重だな。必要なものはこれでしょ。持っていくといいわ。よかったら一緒に来ないか。二人が来てくれたら楽しそうだ。申し出はありがたいが、俺たちは元の世界でやるべきことがあるからな。いずれは戻るつもりだ。だがその時まで募る話をさせてもらう。ここでの記憶が残るかはわからないわ。でもお兄ちゃんと会えたから。そうか。シオンの力はすごい。こんなところに人間か。宙に浮いてる。人間じゃない。精霊力の塊みたいな。精霊みたいなってことか。安易に己の概念に当てはめるのは愚かというものではないか。精霊ではないと思うわ。何かもっと異質な。お前の方こそ
自分の世界の異質だろう。己が因果を背負いてなお運命に爪を立てるか、どこかの一族を思い出させる。あまたの世界を破壊しながらあがく一族と、あまたの力を食い尽くす世界、どちらも醜悪に過ぎる。随分人間がお嫌いのようだな。あ、確か鍵は6つって話だったよな。そしてここで6番目、つまりこれで最後ということね。気をつけて、こいつ今までの相手と違うよ。そういえばエドナは招かれたと言っていたな。あの研究者の仕業だと思ってたが、そうじゃないとしたら、その元凶がこいつだってのか。わからないが、聞いても教えてくれそうにないな。名乗りくらいしよう。我は時空を司る大精霊クロノス。お前たちの力を見せてもらう。クロ、今までに感じたことのない力。愛するだけで押しつぶされそうだわ。それでも負けるわけにはいかない。見せてやるときよ、我々人間の力を。水の精霊を描き続けるぞ。
面白い術を使うな。傷が回復していく。正確には時間を巻き戻したのだ。本当に時空を？じゃあここはあなたが生み出したものなの？いや、我ではない。オリジンでもマクスウェルでも原初の三霊が関せぬ世界があるとはな。原初の？ではあなたはどこかに本物の異世界を作り出した存在だというの？何とでも言うがいい。このような存在までも招き入れてしまうとはな。やはり時空の扉に関する研究は禁じるべきもののようだ。禁じたところで人間とは飽きもせず愚かな歴史を繰り返す。この場所を知った人間どもは他の世界から奪い利用することしか考えないのだろうな。それは欲するままに行動し他者に負債を押し付け、その結果を顧みようとはせぬ。させない。俺たちは目の前の壁を壊し続けてきた。だが、それで終わってはいけないことも知っているつもりだ。手を取り合い、共存できる世界を作る。そのために諦めず進み続ける。うん。変えていく努力だってするよ。この研究は必ずやめさせるわ。だから。人間というものは、こうも似るものか。我はしばしここにとどまる。さっさと馬鹿げた研究をやめさせろ。クロノス、わかった。覚えておくのだな。この時空の扉を悪用し我らの世界に干渉しようとすれば、時空の狭間に突き落とし永遠の無をさまよわせてやる。おっかねえな。俺たちがいる限りそんなことにはならない。
あんたはそこで高みの見物をしていてくれ。傷を負ったらすぐに行って。ああ。